はい、鉱材地区にあります、サマーセットフォアビンをご紹介します。2ベッドルームですね、85平米のお部屋です。まず入り口入りまして、右側にこういった収納があります。で、ゲスト用の、グラスシャワー、洗面、お手洗いですね。まあ、サービスアパートメントなので非常に綺麗です。非常に綺麗ですね。で、一応この中には、インクルードタックスですね、税金と管理費用、入ってます。で、日曜日以外の、全て月曜日から土曜日までの、ハウスキーピングも全部入ってますので、家賃の中に入ってます。まあ、見ていただくように、ホテル側の経営ですので非常に綺麗にキープしてるっていう感じですね。サマーセットフォアビンですね。これが、リビングですね。大きな壁面にガラス鏡があって、まあ、ホテル並みのこういった調度類が、揃っています。電話も外線でかけることができるという感じですよね。でこんな感じで、テレビももちろんついています。で、回数は、ちょっと何回かな、わからないんですけども、こんな感じで、下に道路、道があって、高いんで、こんな眺望ですね、が、見渡してきます。ここは、はめ殺しのガラス、サッシなんで、音はほとんど聞こえません。これ防音サッシになってますね。よく見ていただければ。防音サッシです。二重になってますので、かかりません。これがリビングですね。で、逆の方向に行って2ベッドルームですので、これキッチンですね。と冷蔵庫で、これ IH ですね。 IH が標準でついて、1口、2口、3口、4口ですね、4口の IH クッキングヒーターが標準でついています。で、ビルトインの、オーブンですね。で、シンクがありまして、反対側は、電子レンジですね。壁面いっぱいにはこんな形で、たくさん収納がありますので、なんて言いますかね、収納には困らないかなという感じですね。こんな感じですね。たくさん収納があります。これが台所ですね。こじんまりとしてるかなという感じですけど、機器はすべて、揃ってます。例えばパンをね、焼く、これなかなかベトナムはパン、食パンは少ないんですけど、食パンを焼くためのこういった、ものとかポットとかいうのもついてますね。はい、これはキッチンです。で、こっちもこう台があって、カウンターがあって、下にはこう収納があります。この向こうがリビングですね。はい、で、メインベッドルームに行きますね。入り口入って、今入ってきましたね。入り口入りまして、ここが、2部屋並んでます。メインベッドルームですね。はい、メインベッドルーム、こんな感じですね。はい、非常に綺麗に、使ってますよね。キングサイズのダブルベッドがあります。はい、壁面にこうあって、で反対側はちょっとした執務机とテレビがあります。こんな感じですね。これがメインベッドルーム。どうでしょう、8畳ぐらいでしょうかね。8畳ぐらいがある。で、ちょっとした気遣いというか、これは多分アラームですかね。アラームですね、目覚ましがついてるというのと、こういった何でしょう、懐中電灯とかですね、こういったものもなぜか標準でですね、ついてます。はい、で、メインベッドルームには必ず、この鏡の部分があって、サニタリーですね、お手洗いと、バスタブと洗面がつきます。こんな感じですね。ゆったりと、使っていただけるかなっていうのがありますよね。はい、こんな感じで、バスタブ、サニタリースペースがありますね。で、もう一つサブベッドルームですね。サブベッドルーム、はい、サブベッドルームですね。
ここはまあ特徴はダブルじゃなくてこれでシングルでツインになってるっていうのはね。ですのでまあお子様ないし複数のお客様がいらっしゃった場合には結構こういう形だったら便利ですよね。分けて寝ることができる。はい、まあこんな感じですね。これはサブベッドルームですね。はい、もちろんサブベッドルームにもテレビがこうついてると。で収納スペースがあるという感じですね。よいしょ、こんな感じで収納ですね。まあそんなに収納に困ることは多分ないと思います。各部屋に非常にこまごまとした収納があって、でまあちょっとエアコン等もこれビルトイン、ビルトインですね、でなってます。で、壁掛け型のタイプじゃないですね。日立ですね、日立のビルトインのエアコンが使われていて、ここで調整、冷暖房を調整する、風向きとかですね、こういったのを調整するみたいですね。はい、いかがでしょうか。これが、サマセットフォアビン、サマセットという、まあ、ホテルグループが運営している、サービスアパートですね。はい、で、インクルードされているものの中には税金、管理費、インターネット使用料、ハウスキーピング、日曜日を除く月曜日から土曜日までですね。で水道代、電気代、電気代はこれ平米単価で 0.5 ドルまで、例えば85ドル、85平米のこの部屋はこの半分ですね、42ドル、43ドルぐらいまでは負担しますよと、それを超えた分はお支払いくださいっていう感じですね。で、まあ、ローカルの電話もついてますので、お電話の、通話料金も基本的にはもう家賃に入ってますという、まあいろんなものがオールインクルードされている。電気代までも、まあ平米単価 0.5 ドルまで、まあインクルードされてます。で回数によってですね、若干金額は違いますが、賃料はこう2ベッドルームこの部屋で3000ドルから3300ドルになってます。いかがでしょうか。場所的には鉱材地区ですので、金馬もしくはまあ丹論の方にですね、行く丹論湾もしくはノイバイの空港あたりに行くアクセスとすればですね、非常に近く便利だと思います。はい、また少しまあタクシーで20分ほど走ればですね、まあホアンケムとかハイバージュンとか旧市街地へもまあすっと行けるところに位置しているこのサマセットフォアビンですね。はい、まあ、ぜひご検討してください。以上、サマセットフォアビン鉱材地区ですねにあります、サマセットフォアビンの、レポートでした。以上終わります。